それからね、勢いの坂ですからね、少し心配なところはありますけどね、4人でね、行ってほしいですね。そして法政ときて、この総監小池も1年生なんですけど、瀬古さん、3キロというノーマルペースで、ここまで来ましたね。彼にね、ほら、経験してませんからね、行きましょう、それも。そうですね。3回目に行ったら、もうすごい選手になりますね。1年生ですね。創価大学で、八村の難しい壁はありますが、戦いました。そして6位で、國學院大学のカナダ。しっかり出てますからね、リズムがいいですね。通過していきまして、ここまでの順位で、國學院6位、創価5位、法政7位という、ここまでの通過の正式な順位についています。3号車どうぞ。東洋大学村上大地、現在4位の東洋大学がなんとかこの両方の坂を登りていました。口が開いてきました。右には深い